はい、レオンです。今回はね、この iPhone XS Max の背面ガラスに貼り付けてるこのガラス保護フィルム剥がして、さっきのディスプレイみたいに、これさっきのディスプレイに貼り付けてたやつなんだけど、あれを同じようにこうやって貼って、ナノコーティング剤もう何回も塗ってるんだけど、また塗るんでね。でその後に別の動画になるんだけど、これこの前買ったやつ、これはガラスじゃないんだけど、これ TPU プラスチックですね。まあね、 TPU 素材の保護フィルム貼り付けるんでね、その前にこれナノコーティングやるんで、今回のピョークとマイルの参加ですね。ちょっと早速ちょっとやっていきますんでね。まずこれ剥がさないといけないからね。これ一応ね、綺麗に拭いてた方がいいですね。これをまず拭かないことには始まらないんで。ここなんかあれなんだよな、なんかテープが、なんかね、テープのあれがあるんですよ。これで一応あと2つやったら終わりなんで、なんかテープの跡がね、こう傷かな、落ちますね。大丈夫だね。一応きれいに拭いといた方がいいんで、これ剥がしてまたこれ貼って、いつかまた使うために、使う時のためにね、貼っとくんで、こういうこれみたいに。これで一応剥がすから、これ剥がして、これエアーが入ってるんですよ、この周り、あとこのカメラレンズの周り頑丈なんだけどね、ちょっとエアーが入ってるからね、これも剥がして、なんもないのをちょっと確認して、念のためにエアで飛ばしてた方がいいですね。ゴミとか本当はお風呂場とかでやった方がいいよね。ガラスフィルム貼るのとかはね、ほこり立たんからね。こういう感じで一応エアは抜いてた方がいいから、こうやってこうやって押さえといた方が次貼るときにいいんでね、こうやってやった方がいいから、これでこういう感じで次またいつか使うときのためにこうやってやっとけばいいんで、で今度これまた拭くんでね、ナノコーティングもディスプレイもそうなんだけど、背面も何回もナノコーティング塗ってるけどね、まあ今回はこれ多分もうしばらくナノコーティング剤塗らないと思うんで、今回でまでやって、これコーナーのところもちょっと汚れてたから、これを何回か繰り返すんで、
これカメラレンズの周り結構ホコリがたまるんで、ほんとお風呂場がいいですけどね。普通の部屋だったら、ホコリ立つからさ、2回くらいでこんだけでいいわ。カメラレンズのフィルム貼るときとかだったらさ、念入りにやった方がいいんだけど、ウェットティッシュ何回か拭いてこれでクロスで拭いた方がいいんだけど、何回も。今回はナノコーティング剤なんで、別に2回ぐらいで十分なんで、これで一応もう6分なんですか。これで一応まだ残ってると思うんで、こうやってよく振って、これまた塗ってね1時間つけ置きしないといけないからさ、これが時間かかるんですよね。1 2これもう1本持ってるからさ、俺2本買ってるから、最初に1本買って、あれはもう使い切ったから、でその後に2回あの2本のやつ買ってるからね。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、こんなもんだな。あ、ちょっと多すぎる。あ、ちょっと出してなかったわ。ちょっとよいしょ、これでもう一回。これちょっと汚いね。まあいいか、これで一応こうやってカメラレンズの周りも、軽く、あんま強くこすらん方がいいですね。軽くやった方が、コーナーのところまで、コーナーのところもちょっとやってた方がいいかな。こういう感じでね、これで一応突き置きするんで、これで OK、 これで1時間もう1回突き置きするんで、これで1時間経ったらまた一旦切るんで、1時間経ったらまた撮影再開するからね。はい、一旦これちょっとこういう感じでね、これでね、コーティング、はい、一旦切りたいと思います。はい、続きですね。まあ、あれからね1時間半ぐらい経ってるんで、もう拭き取るんでね、はい、これストップするんでね、拭き取るときは、あれどこ行ったかな、あ、あったあった、これですね、これで拭き取るんで、最後はもう白くなってるんで、こうやって
取るんでね。これ拭き取った後に別の動画で後で紹介するか。フィルム貼るんでね、別のやつ。最初に貼ったやつは戻す、また戻さないから、貼り戻さないから、別の新しく買ったやつフィルム貼るんでね。あれはガラスじゃないです。もともとさっき剥がしたやつはガラスなんだけど、次貼るやつ、新しく貼るやつはプラスチック製ですね。TPU かな、あ、TPU とまた別かな、プラスチック製ですね。一応 TPU になるのかな。いくつか種類があるんですよ、フィルムっていうのは。ガラスフィルム、樹脂フィルムとかいろいろ。 TPU っていうのはもあるけど、 TPU と樹脂って一緒なのか分からんけど、こういう感じで一応もうコーティングが効いてるんでね。これも何回もやってるから、俺これだけでもいいんだけど、これ貼らなくてもいいんだけど、二重ガードでちょっとやりたいんで。この傷はやっぱり消えないですね。あんま目立たんけどね。こういう感じで一応終わりましょうか。こういう感じで、あるんでね、こういう感じで。ちょっとアップにしすぎですね。はい、以上にしたいと思います。今回ね、この iPhone XS Max、 今回 iPhone XS Max のにね、この背面ガラスにこのナノコーティング剤の塗ってみました。あとよろしければチャンネル登録の方もぜひともよろしくお願いします。はい、ご視聴ありがとうございました。バイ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 。次はね、これ貼るんでね、すぐ取るんだけど、このフィルム。失礼します。